その昔、人々は水溶液が酸性なのかアルカリ性なのかを今とは別の方法で確認していました。pH を測定するための道具や方法も進化していきました。とはいえ、産業用にはまだまだ不向きでした。ガラス電極と変換器の組み合わせで連続測定が可能になり、測定システムの自動化を実現しました。マイクロプロセッサーの導入により、データ処理が高速化し、操作も容易になりました。二線式伝送技術はプロセスの安全性を高め、防爆エリアでの操作を可能にしました。しかし、計測システムはまだアナログ技術に頼っていたため、イノベーションは続きました。そのため、センサーは測定場所で構成しなければならず、センサーと変換器の接続に湿気が影響することもありました。そして今では、メモセンスの技術を使って測定ポイントを完全に自動化しています。湿気解消しました。電気干渉解消しました。現場での構成不要です。そして構成データ、センサーデータ、プロセスデータを保存することで、予知保全や IoT サービスの強化に貢献する情報を提供します。メモセンステクノロジー、確実正確なプロセス制御を可能にし、オペレーションコストを削減し、プロセスの安全性を高めます。